ってことで今日もやっていきます。今日は下地はセザンヌの UV ウルトラフィットベース EX とメディアを使います。はい、今日は SPF が5ぐらい入ってる化粧水乳液が混ざったあのオールインワンを使ってるので、はい、日焼け止めからじゃなくても別にいいかなと思ったので、はい、最近乾燥のせいなのかすごい赤みがひどくて、またニキビもちょっとできちゃってるので、はい、なんか私今までそんなにニキビができるような人じゃなくて、ニキビよりもそばかすとか赤みとかそういうのに悩んでたんですけど、最近は乾燥ですごい荒れやすくなっちゃって大変でございます。はい、で鼻にも塗って、おでこに塗らない人もいるみたいですけど、私は絶対に塗る人なので、いつもおでこに塗ります。変な人だけどね。はい、本当に私本当にもう顔全体が赤みがすごいので、なんだっけ、それだけでも顔が白くなってくれるので、うん、私体はね、手とか首とかはちょっと黒いんです、暗めなんですけど、多分ね、でも周りの人には白いと言われるんですけど、自分のこと白いと思ったことないので。はい、それにこのカメラ越しだとね、あの黄色みがすごいので、このカメラ余計にね、なんか暗く見えるんですけど、はい、でこのセザンヌの下地は結構なんて言うんだろう、保湿がある方なので、私はセザンヌのあのテカリ防止のやつの保湿バージョンのオレンジがすっごい欲しいんですけど、もう最近なんかどこ行ってもなくて、はい、買えないでいるので、これで我慢しております。悲しいね。まあそれだけセザンヌさんの下地が人気だってことですよね。すごいですよね、あんなに お安いのにいい下地だったり、いいアイライナーだったり、まあ、あのアイブロウペンシルだったり、いろいろすごい。私はセザンヌのハイライトがすごく好きで、よく使わせてもらってます。はい、なんか私は買ったことがなくて、あの一番も隣の家の子とコスメ交換をした時にいただいたものだったので、で3番もあのリップスのポイントで頼んでもらったものなので、セザンヌのハイライト買ったことないんですけど、はい、本当にもらって正解だったなと思った商品ですね。逆にこんないいのもらっていいのって感じでしたけど、はい、あ、このコンシーラーはセリアのでございます。はい、このこれピンク味がすごいんで、あのちょっとね赤みが消えたのにまたって感じなんですけど、はい、正直コンシーラーは適当でございます。はい、叩き込んでいきます。はい、こんな感じで、なんかすっごい今日クマがすごいね。クマがすごい、クマが、はい、クマのとこにはちょっとこちら塗ります。
寝不足なんですかね。もう昨日は完璧寝不足ですけど、寝れてないのであれなんですけど。お、このへっこみは何なんだろう。お母さんにもあるんだよね、このへっこみ。はいはい、ってことでファンデーションはいつも通りフィットミーのリキッドの112番を使います。これの103番が欲しいんですけど、まあ下地を明るくすれば使えるので、まだはい、こっちじゃなくて、なんだっけ、セミマットのやつ、なんて言ったらいいかわかんないけど、はい、ツヤが少ない方って言ったらいいのかな、普通の肌の人、乾燥肌じゃなくて普通の肌の人向けのファンデーションは103番持ってるんですけど、はい、これは112番しかないので、はい、やっていきます。急いでやります。白ファンド多かったかな。今日はマシュマロフィニッシュパウダーを使います。ピンク、ピンクです。ピンピンピンク、ピンピンピンク、ピンク味のある、私黄色味のあるファンデが本当にダメで、パウダーとか、はい、すんごい浮くんですよ。だから私はいつもピンク味のあるパウダーやなりファンデーションなりを使うようにしております。はい、なんか結構これ使ってるのになかなかなくならない、なんででしょうか、謎でございますね。謎謎ゲーム、何言ってた。まあ、ということで、眉毛を描いていきますね。眉毛。昨日自分で剃ったんですけど、ちょっと、痛いの。ちょっとね、痛くて、仕方ないんですよ。はい。シュッシュッと、シュッシュッシュッと、やって、描いていきます。これは、メイベリンです。メイベリンのリニューアル前のアイブロペンシルなので、今はもっといいアイブロペンシルが出ておりますのでチェックしてみてください。チャチャカチャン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 、こんな感じ。チャチャカチャン、なんかめちゃくちゃ濃いアイブロ眉毛が好きなんですけど、私外国人みたいなが好きなんですけど、私アイメイクね、まあ濃い、アイシャドウ濃いっちゃ濃いけど、カラコンとかつけまとかしてるとかじゃないので、まつげバッサバサにするとかじゃないので、ちょっと違和感出るので、そんな眉毛濃く描けないんですよ。そう、なんか本当に外国人さんみたいな顔が濃かったらね、そんなアイメイクしなくても違和感ないかもしれないんですけど、私顔濃くないので、ザ日本人って感じる顔なので、仕方ないですよ、しょうがないですよ。はい、で、まあ、アイブロウパウダーは今日は美声の02番、違う PR2 番、はい、なんか美声ばっか使ってません。昨日は3番使って、一昨日は4番使って、一昨日忘れたけど、はい、書いて切ります。チュクチュンチュクチュンチュクチュンチュンチュクチュンチュンチュン。
タタンタタンタタンタタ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 タ感じでやったら今日はこれを使います。チカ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 な感じで、かけたらかけたらどこ行ったんだろう。今日はこのヘビーローテーションのアイブロウパウダーを使ってシェーディングしていきます。これもリニューアル前なので今は3色になったのかな。はい、色の展開がなんて言ったらいいのか、はい、入ってる色が3色になったので使いやすくなったのかな。私はこの4色が好きだったので、ただ2色ばっか使ってるんですけど、これの4色はすごいなんか個人的に好きで、なんか使っちゃってる。アイブロウにもこの2色アイブロウ、これはシェーディング、これはハイライトみたいな感じで使えるので、これ1個でこんだけできちゃうから、私みたいにめちゃくちゃコスメ集めたいですっていう人じゃなくて、本当にその1個でいろいろできちゃうのがいいっていう人にはすごい良かったと思います。だからドンキとかだと中なんて言うんだろう、安くまだ浮いてるとことかもあるかもしれないのでチェックしてみてください。で、今日はアイシャドウはこれと、これをちょっと混ぜながら使おうかなと思います。はい、これ初めて使うんですよ、ピクニック。13番の夕方ヨールピクニックです。日本語が出てこないや。まあ、ってことでこんな感じです。可愛くないですか。可愛いでしょ。で、まずはベースカラーなんですけど、これをちょっとまぶたにほんの少しだけのせます。このピクニックってチークに使うものだと思うんですよ、ブラッシャーだから。なんですけどアイシャドウにも塗るとすごくいいんですよ。だからこれを使ってチーク塗るとき、チークするときはアイシャドウにも使うと馴染みが良くなって余計にブルベ感が出るので、肌も白く見えるのおすすめでございます。はい、そしてどうしようかな。なんかこれもベースとしても使えそうだし、これもベースとして使えそうなんですけど、これをベースに使おうかな。はい、ベースに使います。お、かわいい。さっきのピンクっぽい色をまぶたに先に塗ったからかもしれないんですけど、すごい色味がかわいく見えます。はい、で涙袋にも塗っていっ
で、そして、今日は実は赤いリップを使いたいと思っているので、そんなアイメイクを濃くしたくないので、ここを使ってちょっと二重幅塗っていこうかな。そんな濃くせずに、はい、ちょっとだけ、ちょっとだけよーって、はい。したらなんか締め色に使える、どうなんていう、濃すぎないこのブラウンをほんの少しだけ目尻に描き塗ります。こんな感じ、シャッシャカシャーンって、こんな感じで、あ、でも意外と発色するね。なんかこのアイシャドウは濃いメイクはできませんって言ってる方多かったんですけど、意外と発色してびっくりした、びっくりです。はい、私今までアイシャドウ、クリオのアイシャドウパレットに手出したことなくて、はい、プロアイパレットの、10番までのデザインっていうか、ケースとかもあまり私の好みではなくて、使ったことがなかったんですけど、今回は可愛くて買いました。で、このラメ、パール?ラメだよね、これ。をチップにつけて、涙袋、手で塗った方が早いのか、こんな硬くなるもの、硬いもの、わかんないけど、すごい硬いです。腸がつくほど硬いです。今日は急いでしないといけないので、メイクを急ぎます。こんな感じかな。はい、こんな感じで塗ったら、塗りましたらアイシャドウは終わりですかね。はい、で、アイライナーとマスカラをしていきます。アイライナーはこれ使えるかな。こんな感じ、今日はメリークリスマスですね。イブですけど。相変わらず私は今年もクリぼっちです。はい。そこはどうでもいいって感じで。ちょうど24分撮ってるから。カットして今はそうじゃないとは思うんですけど。はい。はい。で、相変わらず、マスカラは、ここだけ。で、こっからはめっちゃ素早く終わりします。チャッチカちゃんとしてくださいって。はい。何言ってんだか。で、ハイライトをつけます。
アイライトをつけましょう。これは紫色のハイライトなので、全体的に塗るとすんごい透明感出るのでおすすめです。無印です。どうもです。紫のハイライト、それもさ、そんなツヤっとしたんじゃなくて、なんかマットなハイライトみたいな、そんな感じなので、そんなテカらないので、私テカりやすいから、そんなハイライトつけるの嫌だなって方でも全然使えちゃうハイライトなのでおすすめです。はい、おすすめばっかり言ってる。本当におすすめなんで。はい、で最後リップなんですけど、ティッシュオフして一回ね、はい、通したら、じゃん、今日はマックのルビーウーを使います。やっぱりルビーウー東京は、黄色みが、黄みがあるとかじゃないけど、やっぱりなんかルビーウー東京は日本人の肌に合うって聞いたんだから大丈夫だろうと思って買ったんですけど、私の肌には合わなかったんですよね。だからパーソナルカラーブルベフさんの方でルビーウ東京のリップ買おうか迷ってる方はあまりおすすめしません。はい、他のパーソナルカラーの方がどうなのかはわかんないですけど、はい、てってかてっん、パンパン、かわいいのよルビュー東京じゃなくてルビューだった。ルビュー東京の方が赤みが強い気がする。赤みが強いっていうか、定番の赤に近い色で、それにちょっとオレンジがちょっとついてるかなーっていうぐらいで、ルビーウ東京はピンクみもある赤み、赤いリップって感じで、私が大好きなリアーナちゃんが愛用してるリップなんですよ。これもう可愛いのよ。可愛いんですよ。日本ではどうかわかんないけど、韓国では、ブルベリップとしてすごく有名なので、韓国の方が好きで、韓国の方の赤いリップのメイク、赤リップメイク好きな方には、おすすめかなと思います。はい。私はこうやって、真っ赤っかな赤リップをがっつり塗るのは、私の唇の形とかに考えると似合わないので、はい、なのでこれぐらいかな。はい、これをね手に塗ってみるとこんな感じです。はい、まあということで今日はこんな感じで終わりたいと思いますね。はい、今日は赤リップを塗るってことで、アイシャドウはベースとちょっとメインカラーをほんの少しのせて、シミ色をアイライナーと一緒にこう描いた感じで、チークは塗らずに、ハイライトもマットめなやつで赤リップを塗った感じのメイクをしました。はい、ぜひねブルベフさん特にねおすすめしてたいなと思います。はい、ブルベフさんは赤みがあったりする方も多いと思うので、私みたいにチークは塗らずに引き算してアイシャドウとリップだけとかの方がかっこよく見えたりとか、肌が綺麗に見えたりとか、メイクがすごくしっかりしてるように見えるので、はい、ぜひこのメイク真似してみてください。ということで今日はここで終わりたいと思います。少しでも良かったなと思った方はチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いいたします。はい、
これからもね、こうやって毎日メイク投稿とかでもないんですけど、メイクしてるところを常に投稿してるので、ぜひチャンネル登録していただけると嬉しいです。はい、今日もご視聴ありがとうございました。また見てね。バイバイ。